今日で連絡が来なくなって二日目か、かさすがに心配だよ。ああ、もう。今日予報って雨だっけ傘持ってないよ。家まであと少しだし、走って帰ろ。あれ どうしたのこんなところで。濡れちゃってる。まだ子猫、だよね。お母さんとはぐれちゃったのかな前足、怪我してるの震えてる。体も雨に濡れちゃって。このままだとこの子。 しょうがない。連れて帰っちゃおう。ほらー、着いた。怪我を手当てしたら、さっきの公園に返してあげるからね。それまでは、俺と一緒にいてくれる <laughs> ずぶ濡れなの、お揃いだね。<laughs> くすぐったいってば。<laughs> 顔舐めないで <laughs> <laughs> 濡れたままだと風邪ひいちゃう。タオル取ってくるから待ってて。あれどこ行っちゃったのああそれはダメだよああ彼女に渡そうと思ってたプレゼントなんだ。隠してたのに。 どうして見つかったんだろう <laughs> ごめんね。<laughs> おいで。体、拭いてあげる。<laughs> プルプルしないの。俺まで濡れちゃうってば。<laughs> うん。よし。これで綺麗になった。<laughs> そんなに気になるプレゼント。 誕生日に渡そうと思って買ったものなんだけど、少し前に喧嘩しちゃって、それで、彼女、家を出て行っちゃったんだ。もしかしたら、渡せないまま、かもね。あ,あ、こらダメだってばううプレゼントのリボン、これ、 そんなに気になるあ、いいこと思いついちゃった。<laughs> 先に傷の手当て、させてもらえるん、できた包帯巻いたから、ここ、いたずらしちゃダメだよ。そして、君がずっと気になってるこの赤いリボンを巻いて、これで包帯を止めて、と、よし、できた これで今日は安静にしてようね。体冷えてるでしょ。今日は一緒のベッドで眠ろうか。<laughs> 顔傾けちゃって。かわいいな。<laughs> おっと。俺の胸の上が落ち着くのあ 高い小猫ってこんなあったかいんだお腹もふわふわしてて気持ちいい些細なことなんだけど彼女からね好きって言葉が聞きたいって急に言われてでも俺 恥ずかしくて。いざ彼女を前にすると、言えなかった。一番、大事な言葉なのに。あ、そうだ。君を彼女だと思って、練習してもいいちょっと、抱っこさせて。<laughs> リボン似合ってる。かわいいね。 あの時は、ごめんね。俺の気持ち、聞いて。す、す、す、は <laughs> あ,あ、ダメだ。子猫が相手でも恥ずかしいなんて。<laughs> 不意をないな、俺。いたたたた耳を甘噛みしないで <laughs> もしかして、慰めてくれてるの <laughs> ありがとう。もう寝ようか。これだから彼女も呆れちゃったのかもね。あ、なんか。 急に眠気がまぶたが重いやおやすみあれいつの間に寝たんだっけ えいつの間に帰ってきたの連絡はなかったはず <laughs> よく眠ってる今なら言えるかなつまらないことで意地を張ってごめん 好きだよこんな彼氏でごめんね。これからは、頑張るから。だから、また俺に、恋してくれますか。あれなんで、手首に赤いリボンがついてるのああ。 そうか。これ、多分夢だ。彼女が帰ってくる夢。幸せな夢。夢の中なら、素直に言える、のに。あああ もう朝、朝 <laughs> あ,あ、違う。今日、満月だったんだ。月明かりって、こんなに明るいの <laughs> さっきの夢、まだかすかに覚えてる。そういえば子猫は 一緒のベッドで寝たはず。あれ背中が暖かい。え、いつの間に帰ってきたのさっきの、本当は夢じゃなかったってことでも、おかしいな。赤いリボンが、ついてない。子猫もいないし、窓、 開けっぱなしになってる。あ、起きた。お帰り。帰ってきたんだね。今、謝らせて。ごめんね。大事なんだ。すごく。だから、急にいなくなったりしないで。 後ろから抱きしめていい <laughs> 不思議なことがあったんだ今日怪我をした子猫を拾ったんだけどうんやっぱりもしかしたらあの子猫は彼女だったりしてね 満月の夜は魔法が使えるって昔童話で読んだことがある。ねえ、外、見て。月が綺麗だね。月が綺麗だ,だねって I love you って意味らしいよ。顔、赤くなった。今夜は 俺の腕の中で眠って。